はい、2016年ズルトレーダーのバイナリーオプションにおいて日本一から世界一になり1億円近く投資をしておりました。世界バイナリーオプションスペシャリスト社の半間巌先生です。現在はね、半間巌先生は自分のテニスコート上の土地を買ったりね、家庭菜園の土地を買ったり、私は言ってるんですけど、早稲田大学の教授が持ってたあの別荘を分けてもらってね、 IBM 研究所に勤めてた時にいい水が取れるんで購入したんですけども、1リットル1万5000のね、ミネラルウォーター、油田というか水田を楽器お気に入りですね。でまあこれ1リットル1万5000の地下水ですね、私の。で、山小屋に今住んでます。で、近くに行くと自分のテニスコート場用のね土地があって遊ぶことができますね。今回ね FX の投資、浜井陽先生の投資方法なんですけど、ここにね、シグナルがね、出てるんですけど、こうですね、シグナルが出たんですね。で、今日は12月3日ですね、なりまして、 FX の投資はこのシグナル通り投資しますとね、平均ピップス350ピップスでデイトレになります。1日の後に決算とするような方法ですね。他見てみますね。録画撮ってるんで遅いな、アクセスから。ちょっと出ないわ。で、このようにまあシグナル出てるんですけども、このシグナル通りに投資して、これ年間ですね、3万5040ライン、これ15分足なんでね、から分析してます。で、勝率 80% となってます。ですから負けたり勝ったりしながらでもね、このシグナル通り投資すれば、1年間でこういう成績となってまして、今後は3分の1は落ちますね。だから350ピップスですけど、100ピップスは儲かるということなんですね。簡単でしょ、 FX の投資はね。牛めしを食ってますからね、で牛そぼろね、ちょっとニンニク入りだからちょっときついかもしれない。でこちらもそうですね、みんなが出たんですね。これ買う時間がね、切り替わりだったんで月曜日の買えなかった。落ちたら買っとこうかな。で、こういう風になってまして、勝率 76.9% です。このシグナルからね、勝てるね。1日後決算するんですから、で13回でですね、ここね、ここも勝ってますね、こういうところね、ちょっと全部見れないな、ちょっと見れないわというふうにね、今日ちょっとね、朝、新潟県西蒲原郡弥彦村の役場とちょっと取引、地主の取引したもんですから、朝電話、役所の職員から電話をもらってね、仕事してましたので、で、まあ、その後ね、今私の方で FX の投資ですね、先日ね、
でご紹介ちょっとしております。で こちらでシグナルでございますね。これ下なんですね。だからこの時にね取引しておくわけです。で今出てるのがねこの3つだけなんで4つだけなんですね。これですね、4つだけ並べとくんですよ。他はねいいの出てないんですね。こう赤出てないんですね。これだけの通過国で分析させて、ね、シグナルをちょっと牛めし、そうすいませんね。FX って稼ぐの簡単なんですよ。こうやってまあこれ見せますけどね、1年間で13回シグナル出てるって、このようなやつかね。でその勝率が 76.9% で、このシグナル通り投資してたら平均 368.6ppsだったと、1年から現在までですね。今後は分かりませんよ、今後は。でこういうふうに集計出ますと、次しこうシグナル出た、今後分かりませんけど1年間の勝率分かったと、同じようにこの1年間で稼げた、ね、方法の戦略でね、シグナル方法でテクニカル分析のデータにより投資するわけです。今後分かりませんけどね、現在まではこういう確率 76.9%、368.6ppsだったと。で、次から出てくるのも似たような感じで出るんだけど、実際平均1回の稼ぎは 368ppsね。368。約この3分の1ぐらいになります。だ122ppsですね。ということですね。ですから、122ppsというと、0.01 ロットね、1000円ずつ買ったら、100円ぐらいの、100円ぐらいの利益なんです。で、10倍、100倍。10倍 0.1 ロットで1000円ね、稼げるね。1ロット 0.1 でしょ、1ロットで1万円ね。1ロットで1万円ですね。だから100ロット1000ロットね、これで、ちょっと待って、0.01 ロットで100円、100ごとの、1000だったら、そうね。まあ、で、0.01 ロットで100円ですから、100だからね、大体そんなのですね、100ピップスですからね、1日でね。だから100円か、これで1000円、1枚ね、1ロットでとにかく1万円稼げるわけでね、1ロットでね。で、
1000ドットで1000万ですね。あ、うん、これ、だからここで1000ドット、1000ドット、あ、いや、間違った。何で忘れちゃってんじゃないか。喋っちゃったな。100円かかる。あ、これで、1枚。1ロットで1枚ですね。1ロットで1万円だもんね。1万ロットで1億円ですね。1万ロット投資すると1日で1億円の稼ぎで、このシグナルで年に13回、まあ10、うんね、半分ぐらいだと思ってるね。6回ぐらい出たとして6億円の稼ぎですね。となるわけですね。全部コンピューターの分析でやるということですね。で、これ、これしかやってたよね。これも大体3分の1だから100ロット。ね、100ロット。この半分ぐらいだから、まあ、6ぐらいだ、まあ、6億円ぐらいですね。勝率 80% で15回、1年間の、ね、というわけです。ございますね。だいぶもう勝ってますね、高音シグナルからね。このシグナルね。他出てません。分析出てません。ちょっと、体の体調。あ、胆石の方はね、治りましたけど、平気みたいだけど、保健所は入っといたですね。治ったんで、申請しといた。それで、いざね、胆石詰まったりするとね、お金かかるから。保険は入っていた。通るかな。ちょっとやばかったということで書いていたんだけど。それでこういう場合ですね。で投資しますということでね。難しいこと何もないですね。このシグナル通りだけでね。このシグナル通りだけ。このシグナル通りね。このシグナル通りだけですね。という方法です。ね、シグナルね。勝率と平均ピップスを求められる自分の戦略ね、各自の戦略を考えてもらって、で、投資するところですね。これ私今1年間でやってますね。で、15本ですね。で、今後はね、シグナルのね、テクニカルの、分析方法によっても変わります。今後はの、この3分の1っていうのはね。大体落ちるか、ね。ただ、
次の1回だけですよ。次、この後シグナルが1回出たらまた全部分析し直しですよ。それ間違いないですね。ということですね。どうもありがとうございました。